これ使えるんだね。こんな感じ。はない。倒しすぎるとまた垂れる、漏れるよ。気をつけてな。漏れてたっけこの間。うん。今漏れたかもしれんな。デビュー。足気をつけて。刃物が当たるとこにはないから大丈夫かと。どのぐらいまで細かくすりゃいいかこれ。それの焚き付けの細い木があるの。どうぞ。どうやってた？こんな感じ。力がないのか。いや、力が強いから。いけてるから大丈夫。これも多分割れやすい。全然いけてないですけど。硬いのか。硬い。いけてないっす、先生。お。よし。これで一回やって。叩くときにこうじゃなくてこうやったらスナップ。あ、こう。あ、めっちゃこれ割りやすいかも。どうっすか。そうそうそう。あ、じゃあ右の枝もう一個。理想のフェザーはこんなんじゃないな。あ、綺麗じゃん。なんか違う。みんなうまいな。今一瞬ついた。なんか好きそうな雰囲気したけどね。出たらいいの。なんでフェザーがなくなったの。あ、お、ついたついた。手すごい出てついた後燃え広がるの早い。そういえそもそも何調理するんですばなんか消えちゃいそうな気が。か。入れたらマッチとか使うからいいやん。
消えたかも。どこだったっけ？その辺に置いとく。じゃあやりますね、もう一回。あかん、また来ちゃった。まだ覚えてるもん。これを燃やしたらもう細いやつなくなっちゃったな。もうだね。もういいでしょ。だいぶ大き火になってきたんだけど。真ん中あたりじゃん。ちゃうか？アルストもつけていいの？はい。どこに置けばいいの？角度的に。ここ？合ってる？あ、ちょっと混ぜてもらう。肉汁がだいぶ出ちゃったな。すまねえ。皮ねバリってやつあれ何でもいけるんだから。オッケー。これをここに置けるの？置けるだけ。ああ、肉だけ？あ、それか別に。あ、どうする？置いても肉汁どうしよう。肉汁もう白米にかけるしかないじゃないですか。ちょっとでかいやつだ。鶏はいかほどかしら。これは奥に詰めとったらいいんだけど。鶏肉いただきます。うまっ。おいしい。美味しい？常温でも十分いける。うまい。普通にスパークリングワインと思って飲むだいぶ結構。あ、いけるいける。やっちゃうよ。うわ。ごめんだけ。どうでしょう。ええんちゃう？いい感じじゃん。どのぐらいの火がやっぱちょうどいいのか。なんかいい感じにジュージューいってる。いい感じだね。すごいいい匂いしたね。やば。これもマキシム。とりあえずどうしよう。塩。大胆な仕事。煙た。塩なしで1枚目食べる。いただきます。いいの？
ただきます。美味しい。ネギ忘れてたもんな、存在を。一回のくやせる。どうなってんだろう。柔らかくなってる。やってる。やっぱそうだ。負けたんちゃう？玉ねぎも乗ってるからね。どうなんこれ、生っぽい。いい感じは。これ、いや、ぶるのがいいんじゃないかこれ以上広げられない。食べてみる。すごい柔らか。うん。あ、甘い。あ、うん。熱い。うん。この下に敷いた巻きどうするの？サワーがいいから。うん。美味しい。焦げた。聞こえますよ。いえいえ、まだまだあれですよ。もうご飯はほぼ終わりかけてる感じですけど。嫁さんと一緒に行って帰ってきはったんですか？どうせつながれへん。